皆さん、国際協力ってどんなイメージがありますか？興味はあるねんけど、なんかちょっと難しそうね。今回はそんな皆さんと世界をつなぐ JICA 関西の取り組みをご紹介します。 JICA 関西が世界をまーるくつなぎます。あなただからできる国際協力を一緒に始めませんか？今回はこの3つのカテゴリーで JICA 関西の取り組みをご紹介します。まずは、私たちの地域で培った知識や経験を開発途上国の課題解決に役立てられへんかな？もちろんできます。例えば京都市、京都議定書の採択をきっかけに取り組んできた小学校や地域コミュニティへの環境教育のノウハウをマレーシアにも広げるために現地での人材育成を行っているんです。他にも海外に行かずに途上国に貢献する方法もあります。 JICA 関西は防災や医療、農業など地域が持つ経験を伝える研修を年間250コース実施。およそ1800人が毎年関西のノウハウを学んでいます。さらに住民との交流イベントも行い、地域の魅力発信にもつながっています。続いては、企業や NPO が持っている技術やノウハウを活かせる国際協力ってあるんかな？もちろんあります。関西で生まれた技術やノウハウが開発途上国の課題解決に役立っているんですよ。例えば滋賀県の企業は琵琶湖の水質検査で培った技術を活かしてベトナムの水質を管理する技術の向上に貢献、川の環境改善に取り組んでいます。他にもタオルの産地大阪府の企業はオーガニックコットンの生産技術を使ってウガンダ産コットンの付加価値向上に取り組んでいます。こんな風に独自の技術を生かして途上国の利益や雇用を生み出している企業がたくさんあるんです。またNPO、NGO のノウハウを生かすサポートもあります。神戸の NPO 法人は独自で開発した防災教育をネパールで実施。現地の防災意識向上に役立てられています。最後は、子どもたちにどうやって国際協力や国際理解を伝えたらいいんですかね？そんな先生方のためにいろんな学校向けのプログラムを用意していますよ。まずは世界各国で活動した JICA 海外協力隊経験者の出前授業。経験者だからこそ話せる現地での発見や驚きのエピソードもいっぱい。他にもアジアやアフリカ、中南米など世界各地から来ている研修員との交流も行っています。私自身が授業するためのプログラムもあるんですか？もちろんありますよ。国際理解や国際協力を教えるプロから授業の方法を学べる研修を定期的に行っています。また JICA オリジナルの教材をダウンロードできるページもあるので、ぜひご活用ください。教室を飛び出して学びたいという皆様には JICA 関西への訪問も受け付けています。いろんな話を聞いていると私も途上国に行きたくなってきました。そんな方にぴったりなのが教師海外研修。先生自身が途上国に行き国際協力の現場を体験できます。現地での経験を授業に生かすためのサポートも行っていますよ。少しでも興味が湧いたという皆さん、一緒に関西からの国際協力を盛り上げませんか？JICA 関西は各地域に窓口として JICA デスクを設置しています。どんなことでもお気軽にご相談ください。またホームページや Twitter、Facebook でも最新の情報をチェックしてみてください。関西の力を生かして世界の課題解決に取り組み、その経験を地域に還元していく。
JICA 関西が世界をまるくつなぎますぜ。